勝った。ムサは死んだ。今すぐ私、死ぬみたい。君は一人じゃない。ムサさんには死んでほしくないな。生まれ変われたら、人間に生まれ変われたら、お嫁さんにしてくれる？君が俺でいいと言ってくるなら、絶対に君を幸せにする。今度こそ知らせない。必ず守る。